よいしょ。よし。キリのチーズのせて挟んでいただきます。1月今日は4日6時3分です。連泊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 ダンス連泊ダンスだよほほーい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 。まあ、肉食べてるんですけど。ゆっこの出してくれた？あ、椅子ないやん。待ちくたびれて乾杯だ。それでは連泊キャンプに乾杯。あーうまい。雨降ってきちゃったよ。あ、そうですか。お月様出た。雪降るんですよ、8時から。めっちゃええ匂い。もう2日目もこれできるって最高やな。幸せ。これが堀西プレミアム。レミアム。なんでプレミアムだこれ。家でも使うために分けました。そうです魔法のだし塩。か。化学調味料なくって無添加だから。それこのもうよき一回に切った抜いた。
ちょっと多いかなぐらいで、このきび砂糖はいいんですよ。お醤油は少なめ。あ、来た、実家の匂い。ああ、はい、出来上がり。美味しいですね。うまい。甘みはもっと甘い方がいい。いいよこれで。さてですね、難しいな。頑張ってね。めっちゃアップで撮ってるな。丸焦げやん。あらま、あらま。あらま、もったいない、せっかくの。ありゃま、あらま。ありゃま、ありゃま。はい、これは生姜醤油でいきましょうか。はい。聞こえた、今の音。あ？聞いて、この音。ああ、いい音した。めっちゃええ匂いしてんで。焦げてるけどな。はい、オッケー。しゃあ、この穴と、こっちの出るところを合わせます。今さあ、いや、取れへん。入れて。いただきます。はい、どうぞ。お肉は柔らかい。いただきます。うんまっ。うん。うまい。うまい。ほんまに幸せ。はい。うつソフィー。
わめっちゃ飛ぶ。大丈夫？いろんなもん。うわ怖っ。綺麗、めっちゃ綺麗。めっちゃいろんなもん飛んできて暑いけど綺麗。こんなもんかな、とりあえず。あ、やった。弱火で食べようか。食べよう。いただきます。うまっ。めっちゃ美味しいねんけど、粉が